新しい風が吹いたらきっとそこから始められる。皆さんこんにちは、ハッピーパプリカの吉村です。いぶきおろし最後まで盛り上がっていきましょう。繰り返しの日々の中で心に溜まった苛立ち、行き場のないこの感情を無理やり剥がして遠くに投げたい。他の誰かと自分を比べて舌を向くのはもう嫌だ。新しい風が吹いたらきっとそこから始められる。心を軽くして羽を広げ、どこまでも飛んでゆく。自分でブレーキかけてる。下手くそだって笑われたって、夢を見ることに恥じることはない。みんなが喜ぶ自分演じて、嘘をつくのはもうやめよう。新しい風を起こしてきっとこの手で変えてゆこう。どこまでも広がる空の下で、あの日を追い越してゆこう。つまずいて迷いをなくして輝く今が未来に繋がってく。ありがとうございます。改めまして皆さんこんにちは。ありがとうございます。はい、ハッピーパプリカのショコラです。よろしくお願いします。はい、今日はいぶきおろしさん2回目読んでいただいてありがとうございます。はい、そしてアテインさんの5周年、そしてチェリンバルさんのデビュー、本当におめでとうございます。パチパチパチ。いや、アテインさんはね、長らく一緒にやらせてもらってましたから、もう本当に本当にね、おめでとうっていう気持ちしかないんですけど、先月はショコラも 6周年でね、一緒にここに出させてもらったので、はい、今月はいっぱい盛り上げていこうかなと思います。今日はね、すごい爽やかな曲を用意しております。もう涼しいですけど、今日雨で一緒にできる曲がいっぱいあるので、振りとか
歌とか一緒に歌える曲が本当に多いので、あの一緒に歌って踊って熱くなって楽しみましょう。はい、ありがとうございます。はい、次の曲はですね、サイリウムを使う曲なんですけど、皆さん持ってますか？持ってる方はいるのかな。まあ数人いますね。あ、何色でも大丈夫ですよ、別にショコラカラーじゃなくても、赤じゃなくても黄色、緑、ピンク、何色でも大丈夫です。あ、ペットボトルもあり、あり。傘は危ないからやめてね。あの持ってない方は手で一緒にできるフリーとなっているので、一緒に手でやっていただきたいなと思いますけど、まあオリジナル曲なので、ハッピーパプリカは全曲ちょっと分かんないなって思うかもしれないんですけど、見よう見まねでやっていただけたらいいなと思うんですけど、できそうかな。できますね、多分ね。それじゃあ、はい、次の曲聴いてください。リアル革命。解き放て無限の遥かな無限の遥かなる自由へ。
て聴いてください。次の曲はあのゆっくりしたショコラの思いが詰まった曲となっています。それでは聴いてください。願い。名古屋にある矢事のフェアリーテイルズというライブハウスで
ライブをやらせていただきます。月曜日平日の夜遅くなんですけども、ぜひ来ていただけたら嬉しいなって思います。詳しいことはツイッターをチェックしてくれると嬉しいです。よろしくお願いします。はい、そしてね、次の曲に早速もう最後の曲になっちゃうんですけど、参りたいと思うんですよ。よいしょ。はい、そしてハッピーパプリカはですね、愛知県小牧市のご当地アイドルなんですね。小牧市ご存知でしょうか。皆さん小牧市わかりますか。わかんない。本当に本当に愛知県の上の方ですね、地図的に言ったら多分。はい、そうなんですけども、どこまで話した。あ、小牧市のご当地アイドルなんですけど、そんな小牧市の PR ソングを次はね歌わせていただきたいなと思います。そしてちょっとだけ振り付けをサビをね一緒にやっていただきたいので、皆さんご協力いただきたいんですけど、練習してもいいですかね。はい、練習します。はい、じゃあ右手出してください。出した。はい、それでは右手を後ろ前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 、人差し指に変えてもらって、外中外中てっぺん、これをサビで2回繰り返してください。そしてこの踊りながらでちょっと難しいんですけど、皆さんにもちょっとアイドルになっていただきたいなって思って、皆さんもサビで一緒に小牧戦国通りプー、小牧戦国通りプーって歌ってほしいんですよ。いいですか。多分ここのゾーンかな、フェイスガードゾーンですかね。歌っていいのはフェイスガードゾーンの人、お願いしますよ。頼んだよ。踊りながら一緒に歌ってほしいなって思います。あ、フェイスガードいったお願いしますよ。サイドにもちらほらいると思うので、よろしくお願いしますね。はい、それでは早速ですけど、最後の曲皆さん一緒に踊ってください。それでは聴いてください、小牧戦国トリップ。山と城から見渡している目に映せ見る
皆さん協力してくれて本当にありがとうございました。そして後ろのちっちゃい子たち、あの滑り台の上からも一緒に踊ってくれました。ありがとうございます。はい、以上ハッピーパプリカのショコラでした。ありがとうございました。